Rape Man plays a blazing beat. Let's go!健太の情報に間違いはないはずだ。藤原拓海が埼玉の小丸峠で86同士のバトルをやる。この前秋名で見た時は藤原は86を十分に乗りこなせてなかった。だがバトルとなれば違う。ニューエンジンの86が秘密のベールを脱ぐ。なんだかじっとしてられねえな。俺だってそうだ。だけど仕事あっからな。そうだケンジ、お前だけでも店長。はあ、横向いてっからその間に行ってこい。あ、はい。おいケンジ。おい、俺ももう少し若かったら仕事をほっぽり出して飛んでいくけどな。あ、はい、ただいま。なんだよ、急いでるってのによ。おい、ケンジ、あれ、あ、タクミの彼女じゃねえか。ああ、本当だ。バイトの面接でもしてんのかな。ここへ。この間のことでいろいろあってね。え、こっちでのバトルを選んだのはお前だからな。和美、お前らはここで待ってろ。え、なんで。ここなら朝になれば電車やバスが通る。仮に俺たちの車が戻ってこないような事態になったとしても最低限移動の足は確保できるだろう。え、たくみ兄貴、まさか小丸峠に行く気なんじゃ。あそこはやめた方がいいよ。どこか違う場所にしなよ。黙ってろ和美、お前は口を挟むな。兄貴、今のうちに断っておくけどな、これから向かうところは狭い上に嫌になるほどトリッキーだ。一本目は俺が先行で引っ張る。初めて走るには万が一のことがあるといけないからな。その後ポジションを入れ替え、先行がちぎるか後追いが抜くか決着のつくまでやろう。時間無制限のデスマッチだ。テクニックが互角なら他の何かが勝負を決めるだろう。他の何かって。運かスタミナかマシンとの相性か、そんなところさ。じゃあ行こうか。目的地に着いたらハザードを点滅させ全開に突入するぞ。
まさか匠はかずみちゃんがいることを知ってて俺を。小丸峠ってそんなすごいとこなの？うんと古い旧道だよ。そんなに長くないけど、どっちから攻めても初め上りで途中から下りになるの。上りが半分入ってるのか。それだけじゃないよ。え？狭い上に見通しが悪いから、昔はすごく事故が多かったらしいの。ガードレールは錆びてボロボロだし、舗装は波打っててスリップするし、兄貴は2回もそこで事故して弦が悪いの。あんな走りづらいところはないって言ってたのに。そんな、匠は初めて走るんだぜ。危なすぎるよ。ハザード、こっからか。行くぜ。一本目から大事な車を潰すんじゃねえぞ。上りか。これは。俺の言った通りだろうが、いいエンジンだぜ。上りでも俺についてこれるんだからな。こっちも遠慮なく行かせてもらうぜ。失礼します。ああ、気をつけてね。匠くん、ごめんね。私どっか間違ってた。やっと気がついたけど、でもどうすればいいかわからない。だからとりあえず匠くんと同じようにバイトしてみる。私変わってみせる。俺が86にこだわるのは、古い車だからというハンデを逆手にとって相手を追い詰めることが快感だからな。だが今度だけはそれは通用しない。同じ86同士、絶対に負けられない。今まで出会ったどんな相手よりも息苦しいプレッシャーを感じるぜ。お前のトレノからほとばしるオーラが俺には見える。ケイスケさん、いいんですか、こんなところで。他にギャラリー決め込む場所もないだろう。こう狭くっちゃな。来た。しゃあ、来た来た。これだ。この突然ドッカンと来るのがたまらないのさ。時代遅れのドッカンターボか。ねえケイスケさん、藤原のトレノも秋山のレヴィンもフロントマスクとテールランプのデザインが違うだけで基本的には同じ車ですよね。ん？ならどうしてあんなに走りが違うんですか？いや、それはつまりこういうことを説明するのは兄貴の方がいい。俺は頭で分かっちゃいても言葉にすんのは苦手だからな。ケンタの言う通り、トレノもレヴィンも双子のようなものだ。だがあの2台はチューニングアプローチが異なるため、全く性格の違う車に生まれ変わっている。タービンなどの下級機を使わないチューニングをメカチューンと呼ぶ。藤原のトレノがそれだ。アクセルを踏む足の動きにダイレクトにエンジンの回転がついてくる。応答性の良さが最大のメリットだ。限界に近いスピードでコーナーに進入した後でもメカチューンならそこからの微調整が可能なため、さらに追い込んでいける。だからターボチューンに比べ思い切った進入が可能だ。藤原のトレノ、メカチューンは突っ込みに強い。対して秋山のレヴィンはターボチューン。ターボチューンはコーナリングの切れ味では一歩譲るとしても、直線の加速の鋭さでこれを凌駕する。ターボチューンは立ち上がりに強い。はあ、
でも、あのレヴィンのケツのふらつく走りは？ターボラグの大きいドッカンターボってやつは、一度ブースト圧を落ち込ませると、立ち上がるまでがかったるい。そのため、あいつはコーナーの出口でマシンが振られても、アクセルを戻さず、カウンターだけで抑え込んでいるんだ。おそらく、あのレヴィンの車体を揺らす走りは、癖のあるマシンを乗りこなすために、自己流で身につけたテクニックだろう。分かったか、ケンタ。峠の走りは奥が深いんだよ。はい、さすが凌介さんです。イニシャル D。 何なんだこれ。本当にここで間違いないんだろうな。ああ、多分な。あれは？匠。アクセル全開だとまるでめちゃくちゃだな。わずかな路面のギャップを拾ってあさっての方を向きやがる。けど壺にはまった時は恐ろしく速いぜ。まるでセオリーを無視していながらだ。匠には初めてのタイプだ。さて第2ラウンド突入。後ろからじっくり見させてもらうぜ。群馬エリア負けなしと言われた実力をな。走りにくい。何なんだここは。今の時点では藤原に不利な材料ばかりが揃っている。今まで体験したことのないトリッキーなコース。リズムを崩されるレヴィンの変速ドライブだが、それ以上に藤原が感じているのはニューマシンを完全に自分のものにできない焦り。こいつは目に見えない強敵だ。路面の状態が悪すぎる。車が暴れる。路肩から50センチぐらいは全く使えない。うっかりタイヤを乗せたらめちゃ滑る。立ち上がりで外側のガードレールに乗せたらドカンと行くだろうな。狭い。この道路は見た目以上に狭い幅しか使えない。タグミ、足回りのセッティングってやつはパワーとのバランスで変わっていく。エンジンを乗せ替えてからお前が思い通りにコーナリングできないと言い続けてきたのは当然なんだ。そいつはそういう風にセッティングされていたのさ。回転を上げることによってワンランク速いレベルで曲がりのコントロールができるんだ。気づけよタグミ、そいつの本当の封印を解放してやれ。なんだこれ、気のせいか。
すごいぜターボは。踏むのが怖いくらいだ。もう前の車とはまるで違う。細かいコンディションの管理に気を使うし、走ってる最中もメーターから目を離せない。金もかかるし手もかかる。だけど全然後悔しちゃいない。俺は求めていたパワーを手に入れたんだ。なあカズミ、いつまでも同じところに止まっていたらダメなんだ。嫌なことがあるからって楽な方にばかり逃げてちゃどんどんダメになる。何かを求めて前に進むんだ。自分の足で歩くしかないのさ。兄貴。カズミちゃん。ありがとう。あったかい。あのね、いつきくん。ん？何？私ね、決めたの。もう群馬には戻らない。と思う。だから、多分今日でいつきくんともお別れになっちゃう。と思う。この前の外泊のことがバレちゃって、うちの親がカンカンになってるんだって。あ、でもそれは関係ないの。車の中でずっと考えてたんだけど、やっぱり自分の進む道は自分で決めなきゃダメなんだって。自分で決めたからこそ誰が何と言おうと自分が正しかったって言えるんだって。前に就職した時も今度のアルバイトも自分で決めたわけじゃないの。だから今度は自分で仕事を見つける。小さな目標もできたしね。目標？いつきくんみたいに自分でお金を貯めて免許を取るんだ。自分自身で歩く第一歩としてね。環境が違えばどうにかなるなんて思ってたのは甘えてたのよ。助手席は卒業して運転席に座って自分でハンドルを握りたい。誰かの助けを借りなくても自分の意思で走っていけるようになりたいの。かずみちゃん、あ、俺だから群馬には戻らない。住み込みじゃ免許取れないしね。俺、いつきくんのおかげよ。ありがとう。俺、本気でかずみちゃんのことが。二本目が来たぜ。どうやら分かってきたようだな。え？いよいよ86が目覚める時だ。気のせいじゃない。乗りやすい。昨日まではあんなに手こずっていたのに。回転を上げてパワーが出たからか。コントロールできる。自分の走りができる。よし、これならいけるかも。二本目は高みの見物を決め込むつもりだったが、とんでもねえぜ。この走りにくいコースに驚くべき速さで対応していく。初めてここを走るやつのスピードじゃない。痺れまくるぜ。世の中にはすげえやつがいる。負けねえぜ。地元のメンツにかけてもタフなバトルになるぜ。こいつは11000まできっちり回せ。峠で速いやつが一番かっこいいんだ。イケてるぜお前。見る者を強引に納得させるそのキレっぷり。このレヴィンでとことん本気になれる。こんな新鮮な刺激が欲しかったんだ。
俺は最高にラッキーだぜ。本目の後半から俺は完璧に全開だったぜ。この3本目ちぎってやる。相手にとって不足はない。魂が震える最高の競争相手だ。変わらぬ君の笑顔があった。歩き疲れ立ち止まる日も小さな喜びの日も、この両手に抱えきれない愛を教えてくれた。それぞれの思いを乗せて、次回イニシャル D セカンドステージ最終話、移りゆく季節の中で、ジョン・メッセ。